これをこれを、マネージャーさんに送りまして、これを送りまして、ごめんなさいね、突然の自撮り。これあれ、なんかショールームのあのチンチコチンのアカウントで自撮り載りますから見てください。じゃーん、さっきさっき番組で紹介してたカルパスを食べたいと思います。これ本当に美味しいの、マジで。なんかね、めっちゃね、ほんと最悪なんだけど、このまあ見た目の感じでちょっとずっと嫌ってたのよ、こいつを。な、苦手だなって。だけどなんか友達と遊んだ時にこれをチンして温めてくれて食べたらマジでうますぎて、本当にそっからもう大好きになってしまいました。私は止まらなくなる。だからこれ箱で買ったんですけど、50本入り、正解だったなって思います。そんな駄菓子屋でこうちまちまこうやって買うよりも箱で買った方が絶対いい。そう、チンするとめっちゃ美味しいよ。でもね、600ワットで13秒5秒ぐらいかな。なんかそれ以上やると本当になんか爆発音みたいな音するんですよ。カルパスが爆発した音がする。絶対危ないから。油が少し溶ける程度かな。あ、かもしんない。で、私は今日初めてこのチンせずに今食べてるんですけど、めちゃくちゃ美味しいね。それだけでも美味しいね。チンした方がうまいけど、チンしなくてもうまい。もっと早く知りたかったな。小さい頃めちゃくちゃ食わず嫌いしてたね。1秒でも遅れたら爆発するの？なんかでもそのどのカルパス使うかによりますけど、なんか爆発音パーンって音とか時々しますよ。大富豪は今日はしません。大富豪ガチでの初見です。焼津魚センター行ったことあります。お、ありがとうございます。まじがバッチリ上がってますね、かわいい。ありがとうございます。お酒に合うよね。私ちょっとこういうのあんまお酒に合うって思わなくて、お酒なんか甘いものにお酒を合わせて飲むのは好きでめちゃくちゃデブなんですけど、こういうの塩辛いのとかと一緒には食べれないかな。ちょっとなんかあんま合うと思わないんですよね。これお酒に合いそうだわってやつありますけど、あんまですね。愛理と話すイメージなかった。本当ですか？でも普通に楽屋とかにいたらおしゃべりしますよ。でもこんな確かにこんな1時間喋ったのは初めてかもしれない。
ちょっとカルパスマジで止まらんて、うまそうだ。 CM が公開されてるらしいよ、みんな。 CM 選抜のやつ、パッションホイールの。うん、え、見た？みんな。ゆきちゃんとしか話さないのかと思ってた。いや本当になんかそう思われるのがさ一番恥ずかしいわけじゃん。なんかね、あのさ YouTube のスタッフさんとかがなんかあのインスタグラムとか Twitter を見てくれてるらしくて、でも私最近のインスタとツイッターはもう本当にゆきちゃんか私しか映さないから、なんかちょっと友達少ないって思われたら嫌だなと思って、この子もしかして SKE に友達いないんじゃないかって思われるのが嫌で、なんか変な見えなんですけど、まあなるべく最近はなんかストーリー的なのとかでいろんなメンバーと写真撮ってるの載せてます変な見え。CM 選抜の動画どこに上がってるの？ですね、でも主に東海テレビ系にて放送されているらしいです。あとメーテルさんの SKE のガチアレの番組内とかでも配信されているらしいですね。メイキングのフルは多分パッションフォーユーのゲームのあのサイトのページから見れるらしいですよ。ぜひそこから飛んでみてください。モーニング部に参加すれば、ああでも確かに、いや参加したいんですけど、私割と一人でモーニングとか行っちゃう派なんですよね。なんかそういうとこで本読んだりとか、なんかゆっくり。まあ、ゲームとかしたりとかするのがめちゃくちゃ好きで、結局一人が好きなんかな。めちゃ友達少ないやん。友達少ないにめちゃくちゃ向く人やん。でもモーニング部参加したい。友達は数じゃないよ、間違いない。それは私が一番知ってる。そう、 CM 選抜6期全員集合してるね。確かに起きれるの？みんな本当に知らないですか？私がめちゃくちゃ寝起きいいこと知らないでしょ。特技見て、私のプロフィールの特技見て。夜更かしと早起きだから特技めちゃくちゃね。そうなんかね、やっぱね、ダメです本当。なんか寝てるイメージが強すぎて、なんか寝起き悪いんじゃないかって思われがちなんですけど、バリ寝起きいいです。それ言ったらもう本当ゆきちゃんとかよりももうマジで何倍もいい、マジで。てか多分眠りが浅いから、なんかちょっとの物音とかでもパッて目覚めたりとかしちゃうんですよね。そうとか、まあ、起こされたらパッてすぐ起きれるし。でも二度寝が好きなんで、まあ意図的に二度寝をしたりはするんですけど、本当にめちゃくちゃね寝起きいいんですよ実は。そうまあでもあれも寝るけど、でも
寝起きいいからさ、あのミナルンさんとかさ、マキコさんがさ寝てる時にさ口元にご飯持ってきてパッえって起きて食べれるんですよ、寝起きいいからそうめちゃくちゃ寝起きいいから食べれるんですよ。あれは寝起き悪いやつあれ食べれないんですよ多分わかんないけど。そう押しゆきチャンネルもさ初回の寝起きドッキリもさ、なんかガチャって音はして私起きてるんですよ実はもう何ガチャって音してえ何みたいな感じで起きてたらゆきちゃんが入ってきてみたいな。あれも寝起きがいいんすよね。あ寝起きいいけど寝起きの顔がいいわけじゃないから、まあ、目は開かないですけど目は開かないけどね、いつもあんなもうこんなんだけどね、コンタクト入るまでずっとこの目になっちゃう朝は。なんでだろうねあれ不思議マジで。だって起きてたじゃんみんな、もう一回今日見直してみて、なんかこうやって起き上がってるからえってあれおしりん言葉遣い荒くなった、いやそれほんとね今すごい迷ってるところ、めちゃくちゃ言葉遣い悪いんすよ実はでもそれをね YouTube 出してこうか、めちゃくちゃ迷ってるところですね今。でも本当言葉遣いは悪いよ、うん、ミナルンさんぐらい言葉遣い悪いから本当にそれはファンの人に心してほしい、うん、そんないい子じゃない私。普通ガチャってなったら超焦らないか、あ寝起きドッキリのね扉の音でしょ。だから私その次の日マジで眠れなかったし朝何回も目覚めました、怖すぎてガチャって落としてマジで怖くて、なんかその次の日もまたやられるんじゃないかっていうドキドキで全然寝れなかったですね次の日は、怖すぎて。そう本当だよこれはマジで。バズーカの時はなんかねあれだよ眠れなかったね、なかなか寝つけなくて、でやっと寝たわ、ね、寝れたと思って寝てたらバズーカ来て最悪の寝起きでしたねあれは。おしりんよツイッターにショールームやってること伝えないの、シェアできてなくない、そうシェアできてないの、私もねしようと思ったんだけどねなんかできないって言われちゃった今だから、いいよこれはシェアしなくて。そうトラウマになってるよねやばいよね、めちゃくちゃ怖くなっちゃったんだ。だからなんか YouTube の撮影日っていう日はなんか眠れない時多いかもゆきちゃんがいくら前日になんか明日はマジでドッキリないからって言われて、あ分かったって言ってで寝るけど、けど眠れなくて朝なんか目覚めちゃったりします。そう軽いトラウマになってんのかな、確かに。だからドッキリしてないドッキリに引っかかるのね、えそう本当にそう、ドアの鍵じゃない方の引っ掛けるやつやっておいた方がいいかもね。あチェーンですか、でもチェーンはゆきちゃんとの契約でやらないようにしてます私は。はい、このチェーンをかけると私は絶対にやらないってもうスタッフさんとも約束してる、ゴキブリを使ったドッキリとかすることになっちゃうので、もうそのチェーンは絶対つけないっていうのと引き換えにゴキブリを使った何かをするのはやめるっていう、なんか本当にちゃんとした約束を交わしてるので私はもうチェーンはかけません。鍵は2個つけるけどちゃんとかけるけどチェーンはつけないです、これはもう約束したので。でもチェーンはかけたいですけど、本当にかけたら本当にゴキブリが来るのでもうそれは約束ですから。
チェーンはかけません。いつでもゆきちゃんは入ってくれる状態にはなってますね。はい、ドッキリは本当に面白いが本人はめちゃくちゃ辛いと思う。いやちょっとそうだ、それはダメな、こんなトラウマとか言ってるけど、でもマジでこれだけは理解してほしいのは、最後に言わせてほしいんですけど、マジで本当に今のところ、まあ今後もだと思うんですけど、マジで YouTube は本当に楽しくてやってます。これはガチで、なんか、まあ、ゆきちゃんのことが悪役に見えたり、おしんかわいそうって思う人もいるかもしれないんですけど、私はなんかめちゃくちゃ楽しいです結局ネタバラシしたら楽しくなるし、うん、なんか周りのスタッフさんもめちゃくちゃ優しいから好きだし、うん、この恵まれてる環境もめちゃくちゃいいし、まあ結局私は自分がどんだけ辛くてもなんか周りが幸せならいいかなって思う派なんですよ。なんか周りが笑っててくれればなんかそれが私は幸せというかだからなんか昔からこうおちゃらけたりするなんか性格なんですけど、本当周りが笑ってればまあ自分どんな目にあってもいいかなって思っちゃう派なんで、なんか別に大丈夫です、マジで今楽しいです。しかも周りも笑ってくれてるし私も楽しいから、もう本当に今はマジで YouTube がすごく楽しいので、本当になんか全然気にしないでほしいな。辛いと言うから誤解されるんじゃね。いや辛いは辛いよ辛いこともあるでしょ、けどなんかすごいそれによってゆきちゃんが悪役に見えるのは違うかなと思うし、なんだろうね、え嘘だ、マジで本当にね、マジで楽しんでるんだよね。なんだろう、本当に嫌だったらマジ泣き虫だからタンスすぐ泣くし、そう結構さなんかアンチとか来てもさズバズバ言うじゃん、そういうタイプだから嫌だったら本当にえマジで嫌ですっていうのは伝えられるので、伝えられるし、本当にやばいドッキリされてこれ出せないなって思ったら私はこれ出さないようにしようってみんなにも言えるから大丈夫、マジで大丈夫、本当に。はい、なのでマジで本当に全然大丈夫ですよ。そう今日もねあと30分後ですね、7時に更新しますので YouTube それも楽しみにしててください。まだ私観戦楽しみにしてますので、コメントとかもしてね、よろしくお願いします。はい、ということで皆さん人事ごちんから見てくれてありがとうございました。バイバーイ。